皆さんこんにちは、生地です。7月1日の生ず釣り、前日から大雨で午前中まで結構降ってたんですが、昼から出てきました。前の動画で実績が得たポイントに来てます。なかなかいい感じです。キャストすると来ました。大中よしよしよし。いやいや、暴れな。はい、釣れました。ちょっとちっちゃいね、これ。大雨で水の量が多く流れが速いんですが、周横の緩み場等に隠れてます。旗は小さかったんですが、早々の売中喜んでます。ありがとうね。サンキューベリーマッチ。今釣ったちょっと上で狙ってみると来ました。食わない。来た。はいバッチ、これもちっちゃい。よし。姫。はい、釣れました。ちっちゃいやつ。ちょっとあんまりね。はい、ありがとうね。はい、サンキュー。よいしょ。ベリーマッチ。やっぱり雨の後は活性が高いと、釣った上移動してきてすぐ釣れました。ちょっとカメラが切れました。途中でカメラを入れ直したり大変です。はい、釣れました。よし。よいしょ。50ある。はい、56センチ。はい、サンキュー。ベリーマッチ。ありがとう。釣り場についてからの3連発。今日は何匹釣れるんだろうと少し下の方へ下ってちょうど水門の影にいるんじゃないかと下に落とすと
ハイトがあり、もう一回落とすと来ました。はい、はい、はい、あ、釣れました。はいはい。ベイビー。この小さな用水路も良さそうだなと、後から狙ってみよう。サンキュー、ベイビーマッチ。さっき釣り上げた水門の奥を狙うと来ました。2匹来ました。大丈夫。はい、釣れました。釣れてた。釣れてたね。競争してから。よし、はい。55センチ。よし。55センチです。はい。ありがとうね。55センチ。サンキュー。今日はキャストすれば釣れるというような日です。ベイビーマッチ。この小さな用水路も良さそうなんで、潮流れ込みのとこを狙ってみます。来ました。バイチュー。バイチュー。はい、釣れました。これはもう6倍中目です。あ、ちょうど50。ちょうど50。はい、ありがとうね。サンキュー。ベイビーマッチ。サンキュー。大爆鳥の用水路から移動してきました。別の用水路でずっと狙うと来ました。バイチュもう釣れてます。カメラの電池切れです。すぐ横で道路工事をやってるんでうるさいです。はい、釣れました。50はあるでしょう。50はあるでしょう。はい、54センチ。はいはいはい。はい。54センチ。ありがとうね。よし。ありがとう。Thank you. ベイビーマッチ。よし、サンキュー。移動します。この流れ込みで1匹
匹釣ったんですがカメラを入れてませんでした。また入れるとまた来ました。バイチューまたおっと同じところにはい、釣れましたこれはちっちゃい。調子に乗ってカメラのスイッチを入れ忘れです。58センチありましたけど残念。はーいありがとうね。しかし今日は本当に大雨の後の大爆釣。はい、ありがとう。Thank you very much。大喜びの一日でした。ご視聴ありがとうございました。